今回のこのエアロジェットというシリーズなんですけれども、こちらももうすでにアメリカでは非常に評判になっているようで、まあ、一番こう飛ぶんじゃないかという噂が立っているモデルです。クラブフィッターの小倉です。今回ご紹介するのはこちら、コブラエアロジェットドライバー3モデルまとめてご紹介します。前作の LTDX、 それから前々作のラットスピード、このあたりもですね、非常によく飛ぶ と評判のドライバーでした。今回のこのエアロジェットというシリーズなんですけれども、こちらももうすでにアメリカでは非常に評判になっているようで、一番こう飛ぶんじゃないかという噂が立っているモデルです。テクノロジー的なものをですね、名前の通りエアロジェット、エアロダイナミクスですね、空力性能を非常に磨いてきています。ヘッドシェイプとかそういったところからも見えるんですけれども、極力こう角をなくしてですね、空気抵抗を減らしてヘッドスピードを上げやすく、軽く振って軽くヘッドが走るような、非常にこう飛ばす要素の強いところですね、そういったところを強めてきています。他のテクノロジーに関してはパワーシェル HOT フェイス、これあの LTDX にも搭載されていたと思うんですけれども、フェースをですね15分割してそれぞれを AI に設計させて、打点ずれの時の飛距離ロスを少なくするという設計のフェースです。でさらに今回は、パワーブリッジウェイティングという技術が搭載されています。下にちょっと書いてあるんですけど、実際はこのフェースの内側ですね、中に下側にこうつながるバーのようなものができてまして、ウェイトですので低重心にしつつこう剛性を上げるようなおそらく効果があるんだと思います。コケのエアロジェットシリーズなんですけれども、ヘッド3モデルあります。で、今私が手に持っているのがスタンダードです。基本的に真ん中の、ポジションですね。で実際打った感想としては結構歯ごたえありました。スタンダードでも自分で打つとちょっと逃げていく感じ、もともとフェード打ちではあるんですけれども、思ったよりもこうニュートラルよりもちょっと逃がす方向に振ってるんじゃないかなっていう感じです。この辺も少しこう振り回しても大丈夫な、そういった味付けになっているのかなと思います。もう少し優しいモデル、マックスというモデルがあります。これ、ウェイトを見ていただくと分かりやすいんですけれども、こっちがスタンダードです。後ろにウェイトが1個搭載されている状態ですね。で、対してこちらのマックスというモデルは後ろ側とヒール側にウェイトがついてます。これによってですね、少しこう重心距離が短くなりつつ重心角も稼げるので、オートマチックに捕まりやすい、仕様になります。で実際マックスですね、打つとですね、非常にあの気持ちよく狙ったところに出るんですね。一番捕まるモデルっていう設定ではあるんですけれども、自分でちょうどいいです。決してこう強く捕まる、いわゆる、他社さんでいうと D という名のついているモデルに比べると、そこまで捕まらないですね。なのでそれぐらいこう割とニュートラルというか、ちょっと捕まるかなぐらいなので、一般の方はまずこのマックスから入っていただければいいかなと思います。それぐらいあの結構こう低スピン強弾道捕まりを抑えている、そういった、仕様になってますので、この2個でマックスを打ってちょっと捕まりすぎるかなっていう人がスタンダードに行くぐらいでいいかなと思います。それぞれ打点のミスには強いですし、安定して飛ばせる部分はあるんですけれども、その辺の味付けが、他社さんとはちょっと違うかなと思いますね。振り回せる人ほど飛距離が出そうな味付けになってます。でさらにですね、このスタンダードでもちょっとこう満足できないというような方には、もうその名の通りです、 LS というモデルがあります。もうウェイトを見てください。これマックスです。もうウェイトの位置全然違います。もうフェースの真裏にボモンと2個ついて、これを入れ替えることによって多少捕まりの調整とかできるんですけれども、それぐらいこう重心を浅くして、もうとにかく強い球を打つという仕様になってます。私ももちろん LS 打ちました。歯が立ちませんでした。それぐらい低スピンで、9度で打ってますので、コブラさん、弾道調整機能ついてますんでロフトしっかり増やせます。おそらく自分で11度ぐらいにしないと、適正なところに打ち出せないですね。
非常に捕まりも抑えつつ球が強い、まあ、そういった状況で捕まりが抑えられているので、もう右にさよならです。ロフト増やすとですね、少し捕まりやすくなるので、まあ、低スピンはそのまま高弾道で打ち出せればめちゃめちゃこう飛距離が期待できるモデルにはなるんですけど、ちょっと弓道をそのまま使うとなると、もう左のミスが嫌いな人とか、基本的にフックで自分で強く球を捕まえていける人が飛距離を追求するっていうんであれば、このエアロジェット LS はすごいこう効果を発揮してくれるんじゃないかなと思います。エアロジェットシリーズこの3モデルのドライバーなんですけれども、基本的にはもう低スピンで、なおかつ割とミスに強い、まあ、非常にこう飛ばしやすいモデルではあります。ただこう今日本で展開されているブランドの中では一番多分捕まりがこうトータルで抑えられてるんじゃないかなと思いますね。まずマックスから入っていただきたいですね。マックスで普通のメーカーさんのスタンダードぐらいな捕まりになっていると、私は感じました。初めからボールの捕まりは自分でやると、とにかく飛ぶよドライバーよこせっていうんであれば LS がいいかなと思いますね。非常にこう飛ばせる匂いのするブラン今回仕上がりですので、飛距離を追求したい方にはぜひおすすめしたいドライバーですね。かといってその一発の飛びだけじゃないのが今回のこのエアロジェットのすごいところだと思います。飛距離性能はピーキーですけど、こうミスへの強さはこう割と強いというか、なかなかねとんがったクラブに仕上がってると思います。ぜひ打ったらですね、コメントも書き入れていただけると嬉しいなと思います。非常によくできた飛ぶドライバーだと思います。